参上。金色の羽が舞い降りるところに大義あり。僕の帽子で遊ぶな。僕の夢見を邪魔するのは誰だ。いつの日か僕も太陽のごとく光り輝いてみせる。この羽はいずれ大空を羽ばたく大きな翼になる。あの笛の音は風となり大空となり、いつも僕を優しく包んでくれる。降りしきる雪をもしのぐ我が心、常磐の山の松のごとくに。ふん、飛べないとでも思ったか。王天狗参上。見くびるな。暴風よ風よ、我が声を聞け。金色の羽の羽ばたきに疲れて消えよ。平気だ。大義のための歩み、ここで止めるわけには。天狗は雛鳥と同じように幼い頃から空を飛ぶ術を学ぶ。多くの幼い天狗の中で僕は間違いなく最も弱い存在だった。僕の羽はスズメのように貧弱で、僕は長い間自分の弱さに引け目を感じていた。あの人に出会い励ましの言葉をもらうまでは、同族からの嘲笑でさえ今の僕の心をかき乱すことはない。他人の評価に自分の価値を見出す必要はない。たどり着ける山の高さを決めるのは己の意志の強さだ。そう気づいた僕は日々の鍛錬を欠かさず行い、今日もまた高い山を一つ制した。疲れた体を山頂に横たえ仰向けになる。視界にはまるで金色の雨のようにイチョウの葉が舞い散っていた。いつかきっと僕はあの山の頂を越え、雲さえも貫きさらなる高みへと至る。その時僕の名は天下に轟くだろう。